届いたね。おお、いい感じだね。こいつかな、ドラえは。よし。これか。この緩みか。この緩みかな。イオンの原因は。なんだこのガタは。なんかここネジかなんかじゃねえ。ネジかなんかじゃねえのかな、ここは。
オッケー、回った。ドライバーで回ったわ。センターロックナットレンチはなくても。よしよしよし。これ大丈夫かな。オッケー。オッケーじゃねえか、これ。これで。おー、よかったね。よし、こんだけ閉まったらいいかな。こんなもんかな。よっしゃ。オッケー。ほー。よっしゃ。一箇所だけかしめた。一箇所しかかしめれんかったけど、大丈夫かな。よし。問題解消です。